皆さんこんにちは。八丈島でラーメン屋をしている店主の国見です。今日は末吉編ということで、まずは旧末吉小学校を皆様に案内したいと思います。末吉小学校廃校になっちゃったんですけど、その跡地で地域の方々がいろんな知恵を出し合って活用しているっていうことで、今回お邪魔してみました。早速末吉市場を主催されている方にお話を伺ってみたいと思います。八丈島へは、住んで移住して4年目になります貸立に住んでいる小島優と申します。よろしくお願いします。3年目になります柳沢彩と申します。末吉に住んでます。末吉市場はどんな活動されているんですか？きっかけはこの末吉小学校が廃校になって寂しくなったっていう声がすごくあったので、なんかやりたいなって私は思っていて、で同じくゆうさんもここでその頃はですね、私がひよこクラブという未就学児のサークルの会長をしてまして、大好きなね末吉でこの場で人が集まる何かをしようと思ったのがきっかけでした。それでお声かけさせてもらったら、同じ気持ちの方がね、いっぱいその時シンクロしてたんです。やろうっていうことになりました。それがきっかけです。具体的にこういうものを販売してますか？こういうワークショップやってますっていうのが、はい、まずですね、お野菜販売です。私がですね、コロナの最中に来たので、島の方と一緒に交わる、交流できるということがあんまりなかったので、お野菜を欲しいな、それから地元の方と触れ合いたいなというのがあったので、お野菜販売と子ども向けのワークショップ、あとは手作りのハンドメイドの、出店なんかをやってました。思いつくのをとりあえずやった感じです。こういったカゴのワークショップもしました。最初この、イベントの運営費用を捻出しなきゃいけなくてはい、そうなんですね。それで、何かできないかということで、このビロの葉っぱって八丈島ではすごく身近なんですけど、これを使ったカゴって八丈島にはなかったので、最初ゆうさんが作り方を学んできて教わって、2人で改良しながらこういうのを作って、でワークショップをやってっていうのが始まりになります。だったらもう廃棄物じゃないですか、はい、島の草刈りして終わった後捨てるっていう、それに使い道がまたできるっていうのはすごいことですね。どういうものに使われてるんですか？果物がね、やっぱ映えるんで、島のねレモンとか送られてきたみかんとか、あとは島で採れた芋とか芋とか、はい、何でもお野菜を入れてます。末吉市場、これからどうやってほしい、ありますか？まだまだこれやりたいね、あれやりたいねって思ってることがたくさんあるんです。たくさんあるんだけど人手が足りない。出店してくださる方とスタッフをもっと募って、文化祭的なことであったりとか、お祭りみたいな音楽とか、いろんな人と、地元の人も巻き込んだものをもっとやっていきたいって思ってます。この会場が今年度から改装工事に入る予定で、どんな形の建物になるのかっていうのがまだわからないんですけど、様子を見ている感じですね。はい、これからもイベントは続けていきたいと思ってます。はい、末吉市場のポスターってすごい特徴的で面白いなと思って、ありがとうございます。私が書いてます。ありがとうございます。すごい、どうやって書かれてるんですか？もう盛り込みたいものを気持ちを込めて、念を込めてます。みんな来いよ、みんなわせよいって感じで書いてますね。あれ何で書いてるの？あれは墨汁ですね。墨の感じがね、やっぱ入るなと思って、墨を書いてから、あとクレヨンとかね、色をのせて書いてます。
なるほ最初はちょっと遠巻きにしてる方が多かったみたいなんですけど、もう3年目になるのでなんとなくこういうイベントがあるっていうことは知ってくださって、でちょっと覗きに来たりとか、この野菜いるとか、この物品寄付するから売りなよとか、はい、声かけてくれる方が増えてすごくありがたいです。そうですね。お野菜がほとんど寄付っていうのがなんか末吉の方の気質というか、いやいいよいいよみたいな感じなのがちょっと心苦しい反面すごく助かってます。はい。末吉の方からも愛されるようなイベントに。そうですね。そうですね。なんか末吉の方、女性の方は結構すごいいいねとか言ってくださるんですけど、男性の方はこう黙ってきて背中で語るっていうかね。でもなんかまあ興味持ってくださってるなみたいなのはすごいひしひし感じてます。はい。末吉、ここが好きっていうところを3つにまとめて。3つ。お願いしてもいいですか。自然と次に人です。あと温泉。やっぱり私たちは草木がとても好きなので、もともとの島ながらの植物がすごくいっぱいあって採取しやすい。もともとね、薬草研究会で知り合った仲なので、野草好き。人で言うとつながり、多分地元の人同士ってすごく大事にしているんですけど、私たちみたいな移住者も受け入れてくれるし、なんかやって応援してくれる方がすごく多い。もういろんなことに挑戦しやすい。魅力的な人が多いですね。そう。知り合いしたりとかもしあれば仲間募集中。うわ、やりたいって、この動画を見てね思ってくださった方、ぜひ街で見かけたらお声掛けください。お待ちしてます。一緒にやろうぜ。末吉小学校出身の青美さんと朝日さんに学校の中を紹介してもらいました。浅沼青美と言います。で、仕事は町議会議員をやってます。で、末吉だけでなく八丈島を全体を盛り上げていけるように頑張っていければなと思っています。檜山朝日ちゃんで、今大学4年生、はい、卒業研究のテーマを八丈島末吉にしてるんです。はい、すごい。で、ちょっとこのイベントに関してちょっと手伝ってくれて、今日はわざわざ八丈島来島してくれました。すごい、ありがとうございます。末吉小学校いつ閉校された12年前12年前ぐらい。僕は無事卒業できたんですけど、朝日ちゃんはちょうど合併する時の代で卒業はできなかったんだもんね。卒業してないですね。閉校されてからどんな風に使われてるんですか。基本的にはずっと使われてなかったんですけど、一時期やっぱり末吉でもコミュニティスペースを持ちたいっていうことで、島中市っていうイベントを第3か第2土曜日の月1回やってて、そこでは末吉の人たちが持ち寄った島の野菜を販売したりとか、ちょっとお茶スペースみたいな感じで交流スペースを設けてました。で、今回やった末吉市場はそれに倣ってちょっとそんな感じのイベントやれたらいいなって言って発足した経緯もあります。林先生っていう先生が多分ここ担当してて、八丈島の僕らでは馴染みの石積みとかの石とかを持ってきて、してるかな。なんか音楽になってますけど、今末吉小学校音楽室を無料開放していて、バンドの練習等もできます。あとは録音機材も揃ってるので、音楽のバンドの録音とかもレコーディングができる。はい。一番最後何人ぐらいだったんですか、全校生徒。最後は多分14人とか10人ちょっととか6年で14人ですもんね。確かそうですね。そこに並行何年も書いてました。書いてる。書いてます。今も体育館は週1回木曜日に夜バドミントンやってたり。そうですね。今は寂しいけど、8月14日は盆踊りで多分500人以上の人が今年も集まるんじゃないかと期待してます。朝にもだって盆踊りのために島帰ってくるようなもんでしょ。帰ってきます。それはもちろんランドマーク的なイベント。そう、やっぱり人が少なくてやっぱイベントができないかもってなった時に、やっぱ青春たちはいい思い出がこの盆踊りにはあって、夏は帰ってきてこの盆踊りを手伝うっていうのは結構青春の風習かなと
あの人たち面白いから一番話聞いた方がいいと絶思う。対面白い。やりたい。入りたい。めっちゃ楽しそう。あ、みちこさんお疲れ様です。お疲れ様です。決まったすご島の人が健康なのはやっぱりこうやってゲートボールをみんなで週2回も3回もやってここでこうやってみんなで集まってねコミュニケーションをとってで年に2回はゲートボール大会があってそれは僕らも参加させてもらってちょっと朝日がやりたいって言ってい。やりたい。家の身がいい人だから。ねえみんな優しい人だから末吉を支え作ってきた人たちだからすごいですね。倉庫がめっちゃ立派な倉庫。止まれ止まれ。今日助けてくれてる。ああ惜しい。結構こうやってゲートボールやると喜んでくれたりして、ぜひやろうやろう。いやめっちゃ面白い。別に若いから得ってわけでもない。対等に戦えますね。なんなら僕らがご教授してもらえる。本当に。続いてご紹介するのはさあここは何でしょうっていうぐらいに分かんない感じがいい感じがすると思うんですけれどもここが八丈島で一番ディープ感満載のボラワ沢温泉です。ここから行くともう島で唯一のサーフィンスポットがありますね。波乗りする方に言わせるとなかなか激しい場所で、上級者向けっていうんですからしいですよ。年に1回八丈島のタコスチームっていうサーフィンのチームがあって T シャツ作るのでいつももらいます。末吉地区にはスーパーが1軒しかありません。スーパー浅沼さんだから、そこに行ってお弁当買ったり飲み物買ったりしてこの辺りをお散歩したらいいんじゃないかと思いまして、でここはどこかと言いますと灯台なんですね。灯台ちょっと不安定ですけどここでお昼ご飯食べて写真とかも絶対いい感じで撮れると思います。石積ヶ鼻という場所に今来てます。もう絶景な冬にはクジラが見えます。この海の透明感がすごい。泳ぎたい。お、どれどれ。あ、でもこう降りれますね、こっち。こっちを降りるんですね。全然降りれる。で、あれを岩場をこうやってなんとかやって海行くんですね。あ、あ、行けるぜ。ちゃんとやっぱりここは降りますね。階段になってる。すごい。那覇の展望台に来ました。ここ。ああ、いい景色。ちょっと曇ってるけど、ここは眺めが最高ですね。その手前にあるのが超ローカルスポットの温泉で、末吉の漁港ボラー沢温泉
でその道をずっと行くと島の若者が波乗りをするタコスっていうスポットがあります。末吉はなんか何もないって言われてるんですけどね、なんか田舎じゃないの、未知の世界みたいな。今回撮影通してみて改めてなんか末吉って面白いな。そうだからこそ面白いんですね、きっと。前撮影した時に誰かが言ったの、移住者の人だ。選択肢がありすぎて逆につまんないと。そういう意味では末吉は未知の世界だからすごい興味を持ってる、当該の人もいっぱいいるっていうのも聞くので、八丈島で別荘を買いたい。どこがいいですかって言うと末吉って言うんですよ。だって末吉何もないですよってちょっと言っちゃうと、そこがいいって。逆にそうなんですね。そういう場所ですね。人間関係って意味でどうですか？なんかちっちゃい村だから本当にこうフレンドリーでみんなと仲良くなって田舎暮らしを求める人には最高な場所かと思います。おじいちゃんおばあちゃんもすごい優しいですもんね。ダドのウェルカムじゃないかね、きっと。あ、見えてきた。よし。そこの道、あの道はなんて言うんだろう。でも途中で止まってて、その先はこうボードを抱えてこんなところを歩いていくとまた素敵なスポットがあるんです。晴天の時はすっごいきっとすごいいい景色です。末吉編、皆さんいかがでしたでしょうか。ローカルな地区なんですけど魅力がたくさんあるので、いろんな人が来てくれて、盛り上げようと頑張っています。八丈島に遊びに来た時にはぜひこの景色を見に末吉地区に来てください。そして欠かせないのは三根地区のラーメンレンゲです。お待ちしてます。また見てね。バイバイ。